はいどうも、ケイキングです。今日はですね、ウイニングポスト9 2021続きやっていきましょう。2003年10月の5週から難易度スペシャル引き継ぎありでやってます。10月の5週は結構レースありますね。はい、まあこの辺とか、あとははい、ラモヌスノーで、マルガイザビール、はい、そんな感じですかね。よし、行きましょう。さあ、まずはロゼレインボー。まあちょっとこれは確認したいなと思います。最終コーナーをカーブして、さあロゼレインボーどうだ。残り200m、一気に後続が抑えてる。うん、まあ切ってる、切ってる、かわせるか、かわせるね。いや、マジか。チェンジギャル、チェンジギャル、1着、2着まあ、とりあえず海外遠征欲しいですよね。はい、まあ、ここは2着と。そして次はトリプルマリア、1800が得意距離、非根幹距離のトリプルマリア強いが、どうだこれ、ちょっと後ろすぎるか。あー、これ厳しいね。衰えどうなんですかね。まあ、そろそろ怪しいですけどね。はい、ここはちょっとダメでしたね。あー、来てしまったか。そうか、やっぱり来てしまったか。まあこれ厳しいです。さあ、そしてキングダートはまあまあ強い、2着か。バチッと決めてほしかったけどね。さあ2歳光ワンダーどうだ。2着よくないね。はい、でラモーヌスの、あー、やっぱこれは厳しいね。レベル高すぎますね。ザビール、まあ、レースはたくさんあったけどいいところなしって感じでしたね。ちょっとねダメでしたね。覚醒クラシックか、遅め。まあデビューちょっと早めてもいいですし、まあ焦らずやってもいい。トリプルマリアが引退か。おー、シンボリクリスです、勝ったか。強いね。ね、強いですね。絶好調ですね。まあ俺好きな馬なんで嬉しいんですけどね。覚醒クラシック、これね、まあ楽しみっすよね。じっくり使っていく芝か。芝のまあ2000あたりで行きたいね。で、騎手はね、まあ若手でもいいよね。はい、で行きましょう。さあ、じゃあどんどん進めていこう。キングソウル2着か。で、トーメイージ、お、トーメイージ勝った。次はスノーゴールド、 OK、 スノーゴールドも勝ち。スウォード、まあこの辺はね勝てると思います。はい、勝ちました。マルガイランドデビュー、ちょっと騎手はねこれは変えたいなと思います。で、大物クラシック、大物チャーム、最速がエリザベス女王杯いきます。透明維持、まあもうちょっと近くでもいいけどね。まあいいか、任せるか。まあ一頭一頭ローテね組んでいきたいんですが、まあ、結構時間かかるっすよ。金馬三冠、ここは譲らん。11月の2週、
テスコスーパー、今自家生産、まあ、能力こんな感じです。まあ、スノーどちらでも。で、トリプルマリアが引退ですね。G110 勝。はい、じゃあちょっとこれ引退したいなと思います。マジ？まだいける感じ？いいね。復活のトリプルマリア。で、キングダート。で、スウォード。あー、スピード C か、スウォード。まあ、スピードない感じでしたよね。ちょっとこれ引退しましょう。スピード C はね、もうちょっと引退できます。で、透明維持。ああ、今のところっていうかいいっすね。あとはスピードだけやね。まあ、一番大事なんですけど、スピードが。で、デュランダル、三冠どちらでも。そして、大物チャーム。ラモンツノ。まあ、これもね、まあ、結構能力、まあ、バランスいいんですけどね。で、スノーゴールド。まあ、これもバランスいいっすね。最速、ロゼレインボー。で、大物マイル。マルカイザビール。はい。まあ、こんな感じですかね。よし。じゃあ、行きましょう。マルカイランド。まあ、これちょっと飛ばします。3着。ランド厳しそうやね。はい。で、大物クラシック。ヤマニシュクルカ。一番人気。で、鈴鹿マンボウ。うん、勝ってたらこれ期待できそうだけどね。4コーナーをカーブして、さあこれからです。アドマイヤリンが先頭、あと 200m、一気に後続が。あ、でも来てる。大物クラシック抜けた。2番手はヤマニンシュクル。大物クラシック。さあヤマニンシュクルに勝ちました。ヤマニンシュクル。とりあえず。着にアドマイヤ社員見事に勝ちました。大物クラシック。まあそこそこやれるかもしれないですね。エリザベス、はい、ダイジェスト。いざ勝負の時、最速、先頭、外から勢いよくアドマイヤグルーヴ。ここで先頭に立ったアドマイヤグルーヴ。あと 200m。やっぱ勝てないですね。余力は十分か。さらに引き離していきます。2番手は大物チャーム、アドマイヤグルーヴ。強い強いアドマイヤグルーヴ。毎回これくらいの差で負けてますよね。2着は大物チャーム、アドマイヤグルーヴ。牝馬三冠に加えてもう一冠。もはや牝馬に敵なし。はい、牝馬最強と。上り詰めました。キネマクラシック、マルガイザビール、デュランダル、キネマクラシック。まあなんか3冠取ってくれたなと思ってるんですが。まあ一応ね、登録はこんな感じしてます。菊花賞厳しいんですけどね。はい。一応こんな感じで。まあまだなんとも言えないですけどね。淀に集う強者たち。聖剣の切れ味。まあデュランダが来ると思いますよ。今年は無双でしょう。はい、じゃあネクスト。キネマクラシック2番人気。マジか、忘れてました。金亀か。まあでもちょうどいいよね。金亀倒さないと参加はないっていうことを考えたらね、まあ、ちょうどいいよこれ。まずここで戦っとこう。一旦ね。4コーナーカーブから直線コースに向きました。キネマクラシック先頭、リードは3番。キネマクラシックいいよこれ。広がります。青函ブリケット必死に追います。この差は果たして縮まるか。残り 200m を通過して、キネマクラシック後続を大きく引き離しました。後ろは粘れるね。キネマクラシック、よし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 。2着はキングカメハメハ、3着に剣幕ガート。見事に勝ちましたキネマクラシック。
いや、とりあえずいいっすね。とりあえずいいよね。はい、賢さあり。で、牝馬っつうのもいいっすよね。ザ・ビール。そして、デュランダル。これ飛ばします。はい、勝ちました。スノーどちらでもとラモーヌスノージャパンカップいきます。そして光ワンダーがはいこんな感じで、光クラシック、大物マイル、まあ、これどっちでもいいです。買ってくれればアドマイマックスを抑えて勝利と。さすがデュランダル。日本よ世界を倒せ、連覇なるか。まあやっぱ1200から1600はデュランダルこう任せることできますよね。まあちょいちょいね、俺所有してるんですよ。このウィニングポストない2021もやっぱ強いね。変わらないですね。キネマクラシックが強い。あーでもこれさ、スピードもありそうじゃない。まあ、パワー賢さもね高いんですが、これスピードあるよ。キングキネマと光スーパーの子、ゴリッゴリの自家製サンバ。まあこういうのが嬉しいっすよね。だ次期待できるこれいるんですよ、シーキングザパールの子。まあこれとかはさ、まあ活躍して、まあ当然っていう感じっすよね。チーカザパールと、モンジュです。まあ、この組み合わせはね、このキネマクラシックみたいなの嬉しいっすね。で、俺金亀好きなんですよ。やっぱキング同士ですから。シーキングザパールね。シーキングザパール、まあ、ただね、とりあえずぶっ込みます。今年は。さらにぶっ込んできます。スピード大事。もうスピードが基本。スピードが正義。よし、OK。さあ、透明スーパー3着、大物マイルが一番人気。あー、でも光クラシック勝った。光ワンダーいけるかな。ホップロックが一番人気か。おっ、来た、光ワンダー来た。よしよしよし、でかいよ。まあこれ無理っすね。これ無理。2着ね。まあ頑張りましたよね。シンボリクリステスの勝ちやろ、間違いないよね。あ、やっぱり OKOKOK。 ちょっとここは厳しいわ。さあ、チャンピオンズカップ、ダート界の頂点へ連戦連勝。お、ドン連戦連勝か。そしてキングダート、ユートピア。地方からの挑戦。いやでもね、勝てる力ありますよ、キングダートは。これあるんすよ、キングダートが。能力こんな感じです。あ、十分勝負できるんすよこいつは。まあ、とりあえずちょっと投手使っとこう。よし、じゃあ OK かな。光クラシック勝ったね。1600から2900、まあ面白いっすね。まあスピードどうなんでしょうね。まあ、とりあえず登録はこれでいいね。
はい、じゃあ行きましょう。大物マイル1番人気 OK、勝ちました。そしてキングだと5番人気。いやでもね、これいけるよ。まあ有名どこ多いんですが、てかめちゃくちゃいますね。いやただいける、これ。来いよキングダード、ここで勝ったら本物。いやドン強え。こんな差ある？結局この有名どこにやられとんじゃん。いやもうちょっと行ってもいいよね。結構差ありましたね。いやもうちょっと行ってくれてもよかったね。2周か。ランド、そしてダンススーパーは機種変えたいね。あとはコメンテーターも機種変えたいですね。コメンテーターか。いやー、エビナジョッキ乗せたかったんですけどね。で、光クラシック、テスコスーパーキングソウル、テスコスーパーキングソウルか。はい、じゃあどんどん行きましょう。マルガイランドで、ダンススーパー1番人気、ダンスパートナーとトニービーの子。お、ダンスイのムード来た。ダイジェスト。さあ直線に入りました。これからの勝負、ダンススーパー先頭、残り 200m を通過して後続を引き離す。ダンススーパー足色は衰えません。2番手はダンスインザムード、ダンススーパー今。はい、とりあえず勝ちました。強さです。2着はダンスインザムード、3着にサファリブレッド、これは桁外れの強さだ。ダンススーパー、はい、まあ、パワーあり。そしてコメンテーター、さすがやね、これ圧倒的っすね。圧倒的一番人気。ここからが腕の見せ所、残り 200m、 後続を大きく引き離しました。コメンテーター先頭です。このままコメンテーターどうしますかね。まあやっぱ海外っすか。コメンテーターぶっちぎりです。2着はレッドヘール。ただじっくり使うことできるので、まあ一旦国内集中して、まあ、その後海外に持っていくとかねもうできますね。光クラシック OK、 勝った、いいじゃん、順調じゃん。さあキングソウル3番人気、テスコスーパーが4番人気と。4コーナーをカーブして、さあこれからです。テスコスーパー先頭、キンバ3冠クラス慣れないですかね。懸命に追いすがります。外からキングソウル、残り能力ないですかね。テスコスーパー意地を見せる。2番手はさあスーパーなかなかいい。テスコスーパー先頭、先頭はそしてソウルが来てる。まあ、とりあえずワンツーですね。3着にパイネコルニッシュ、見事に勝ちました。テスコスーパー、はい、テスコスーパー勝ちました。超物です。はい、オッケーと。ロゼレインボー、スノーゴールド、光クラシックで、テスコスーパー、もう一戦いきます。今のところは順調。まあコスモ3ビームにも勝ってますし、まあそこそこありそうか能力。あ、ここもいいですね、メンバー。キングソウル、まあ任せようか。
で、セールいきます。はい、今年はこんな感じです。さあ、丸買いチャレンジやっていこう。そうやね、ちょっとこの辺行ってみる。この辺ね、ちょっと行ってみようよ。丸貝チャレンジは君に決めた。お、丸貝3億。で、今年がね、1歳がローゼンクロイツはこっちで使います。バラ一族なので使います。史実金5枚と虹2枚、まあ、次海外自由に選びますね。金札も5枚ありますし、登録 OK ね。はい、じゃあ行きましょう。ロゼレインボー勝ちたい。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。オクタゴンスラー先頭2馬身ほどのリード、しかし後続の手応えもいい。あー、届かんか。一気に後続が襲いかかってきた。オクタゴンスラー粘る。オクタゴンスラー先頭だ。オクタゴンスラー、もうちょっと来てほしいよね。逆にブリティッシュプレジャー、勝ったのはアフタヌーンスラー、見事な勝利です。ちょっとこれ良くなかったっすね。はい、スノーゴールド、そして光クラシック、連戦連勝光クラシックで、テスコスーパー来ました。名勝ボーラが一番人気で、テスコスーパー、その上にハットトリックを見ますね。そうやね、このメンバー勝てればまあまあいいけどね。テスコスーパー期待できますけどね。さあどうだ、テスコスーパー超物。ああ来てるが、ちょっと苦しそうか。名勝ボーラーか。で、ここは負けましたね。コスモサンビームが勝った。名勝ボーラー、一番人気に応える見事な G1 勝利です。まあ、スピード B って感じですかね。はい、そして12月の4週。あ、結構ね、いい時間来てるんですよね。まあ今回ここまでですかね。どうすかな、星か。いや星いいっすよ、星は期待できるよ。星どうすっかな。まあこういきますか。有馬記念、夢のグランプリ連覇なるか。三冠どちらでも能力、まあレベル高いんですが、根幹距離持ってるんですよ。ちょっと厳しいね。そういや今どんな感じじゃん。馬主か、まあ馬主か。
オッケー。クラブ。クラブが、よし、これでオッケーで。三冠どちらでも。まあ一応登録こんな感じで、まあ春駒三冠、まあとりあえず狙って、一旦ね。ただ心配機能の強化、持ってますかね。ないか。ないか。まあとりあえず天皇賞春行きたいですよね。まあ海外持ってってもいいんですけどね、春駒参加じゃなくて。まあ一応こうしとこうか。でその後1600、いや2000かな、2000走って、まあコースかね、根幹距離と海外遠征持ち、まあいいレースできるんじゃないかなと思います。凱旋門は3着でした。まあ、とりあえずこれでいきます。ラモーヌスノー、まあこれもう引退っすかね。もしかしたらこいつでかいとこ取るかもなっていうのしかね、あの残さないっす。まああとは覚醒とかね、万世とか、まあその辺はね残すんですが、もう微妙そうなやつはね引退で、まあとりあえずコメンテーター焦らずそれでいいかな。ザビール、あ星やね。ちょっと史実、まあお守り確認したいなと思います。デアリングハートか、ディープインパクトきました。シーザリオ欲しいな。シーザリオ、シーザリオ好きなんですよね。てかまあシーザリオから流れが好きなんですよね。あー結構いいね、こっからのねメンバーも。まあとりあえずやっぱ金引きりと戦いたいよね、ダート。まあほんとトップクラスじゃないですか、ダートで金引きりは。特にこのウイニングポストの金引きりもめっちゃ強いんですよ、昔から。これはねほんともう最強ってぐらい強いですよね。だから楽しいですね。まあ、統計2世が強いけどね。まあ、あれ、序盤っていうのもあるんですよね、統計2世。まあ、施設とかもさ、整ってないじゃないですか。だから敵に回す恐ろしいよね。バーミリアンもね、いいんですが、やっぱ金引きりが強いよね。まあ、ただシーザリオはまあ我慢かな、ちょっと欲しいけど、まあ自家生産で戦っていきましょう。ディープインパクト、ス
カレッシアか、この辺か。まあ誰かいるでしょう。まあこの辺も強いですし、まあ強いと思います。はい、ということで今回はここで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。